もの食べよう、おいしいものを食べよう。体も心もウキウキ、出会いの奇跡にドキドキ。おいしいもの食べよう。おばあちゃんの時代から愛されてきた命の味、君の中からも溢れ出す旨味たっぷりはじけ出す混じり気なしの味。またパッケージが誘う